小笠原、地獄。中日、小笠原慎之介投手は22日、東京ドームで行われた巨人戦に先発。試合前の時点で小笠原の登板5試合連続、38イニング連続で援護点なし。この試合で40イニング連続に到達。ファンは、40イニング連続無得点はいくらなんでもむごい、いつまで続くかね、マジで濃くすぎると嘆いている。小笠原はここまで7試合に登板し、すべての試合でクオリティスタートを達成し、防御率 1.66 と好投が続くものの、打線の援護に恵まれず1勝3敗の成績となっている。この日の巨人の先発は堀田賢慎投手。中日打線は1、2回は無得点。3回はワンアウトから小笠原が自ら今季初ヒットとなるセンター前ヒットを放って出塁し、さらに村松のヒットでワンアウト1、2塁の好機を作るも得点できなかった。連続無援護イニングは41に伸びた。小笠原慎之介としては移籍先は打てるチームが良いだろうな。小笠原くん、ホークスに来なさい。喜んでお迎えするよ。人生一度きりだから。しかも、投手は寿命短いし。キャッチャーに加藤拓馬を使ってる時点で点取る気ないでしょ。まずは守備からってこと、その前にまず点取ることだろ。小笠原も気の毒だね。ベンチでも一生懸命声出しているのにな。援護のない好投手ってたまにいるけど、その投手のテンポとかって打線に影響するのでしょうか。今更ながら、山川選手取りに行けばよかったよ。いくらクオリティスタートといっても、いつもピッチングのリズムも悪いから攻撃の流れもいい感じにならない。小笠原、かわいそうすぎる。こんなチーム早く出ていきたいだろうな。もう自分でホームラン打つしかないぞ。あまりにも気の毒だ。加藤、中島なんか2軍に決まってんだろ。本当にイカれてるな、立浪は。チャンスで三振しかしねえなら、俺が打席立ったって同じだわ、アホ。無援護地獄ですね、いい加減に点取れば、誰が。無援護が続いたら同情で、ボス権組認めてもらえるぞ。